皆さんこんにちは。堺シャローム福音教会の小山英二です。今日は10月17日、聖書箇所は伝道者の書10章1節から11節、世の矛盾を超える知恵を求めましょう。伝道者の書10章1節から11節。死んだハエは調合した香油を臭くし発酵させる。少しの愚かさは知恵や栄誉よりも重い。知恵ある者の心は右に向き、愚かな者の心は左に向く。愚か者が道を行くとき思慮に欠けている。自分が愚かであることを皆に知らせる。支配者があなたに向かって立腹しても、あなたはその場を離れてはならない。冷静は大きな罪を犯さないようにするから。私は日の下に一つの悪があるのを見た。それは権力者の犯す過失のようなものである。愚か者が非常に高い位につけられ、富む者が低い席につけられている。私は奴隷たちが馬に乗り、君主たちが奴隷のように地を歩くのを見た。穴を掘る者はそれに落ち込み、石垣を崩す者は蛇に噛まれる。石を切り出す者は石で傷つき、木を割る者は木で危険にさらされる。もし斧が鈍くなったとき、その刃を研がないともっと力がいる。しかし知恵は人を成功させるのに益になる。もし蛇がまじないにかからずに噛みつくなら、それは蛇使いに何の益にもならない。今日の箇所は暴君への対処に関して記されております。現代風に言うならば、悪いリーダーの下でどのように生き抜くかというところでしょうか。第一のポイントは冷静さであります。4節をリビングバイブルではこのように訳しております。上役に叱られても職場を放棄してはいけません。冷静な態度は相手の不機嫌をなだめるものです。実際納得がいかない理由でリーダーがあなたに腹を立てるということがあると思います。たとえそうであったとしても、冷静に行動することが知恵ある行動だと伝道者は言うわけであります。ジョン・マクスウェル先生はこんなことを言っております。人生は楽ではないし公平でもない。私も不公平な目に遭ったことがあるし、あなただってきっとあるはずだ。ミスをしたこともあるし、バカな真似をして笑われたこともある。大好きな人たちを傷つけたこともあるし、絶望に押しつぶされたこともある。あなたもきっとそうだろう。私たちは人生の困難を避けることができない。避けようとすべきでもない。なぜか、人生で成功するのは苦痛や失敗や不公平から逃れようとしない人だからだ。成功するにはそういうことに立ち向かい、受け入れてそれをものともせずに前進する術を身につければいい。私はそれを目標にしている。あなたもそうすべきだ。問題から逃げるということは誰でもできます。しかし伝道者が教えるこの世で生きていく知恵は、問題から逃げるのではなく冷静に直視するということであります。メッセージという訳では8節から10節まで6つの知恵として訳されております。第1番目は注意であります。8節の前半部分を新共同訳ではこのように訳しております。
落とし穴を掘る者は自らそこに落ち。罠というのは自分も落ちる可能性があるということであります。第2番目は警告であります。石垣を崩す者は蛇に噛まれる。人生には思いもかけないことが起こるということであります。第3番目は安全第一であります。石を切り出す者は石で傷つき、石切り場にはそもそも危険があるわけです。危険がある場所はその可能性があるということを意識する必要があるわけです。第4番目は警戒体制であります。木を割る者は木で危険にさらされる。危険があることに携わるときには常に警戒体制が必要であるということであります。第5番目は備えること。もし斧が鈍くなったときその刃を研がないともっと力がいる。準備することは大切なわけであります。第6番目は頭を使うこと。しかし知恵は人を成功させるのに益になる。頭を使うことの大切さということであります。11節は難解であります。11節、もし蛇がまじないにかからずに噛みつくなら、それは蛇使いに何の益にもならない。愚かなリーダーのもとでどのように生きていくかというテーマで考えるならば、反旗を翻す前に叩かれたら身も蓋もないということだと考えられます。昨日の箇所は知恵を絶対化してはいけないという内容でありました。今日の箇所はそのことを踏まえた上でのこの地における知恵に関して言及されております。イグナチウスのロヨラがこんなことを言っております。人は学ぼうという姿勢でいるときにだけ学ぶ。3節は考えさせられる内容であると思います。愚か者が道を行くとき、思慮に欠けている。自分が愚かであることを皆に知らせる。愚かなままでいいとは聖書は言いません。学ぶ姿勢を持つということは大切なことであります。イエス様もおっしゃられました。いいですか、私があなた方を使わすのは狼の中に羊を送り出すようなものです。ですから蛇のように悟く、鳩のように素直でありなさい。イエス様は愚かなままでいいとは言っていないんです。しっかりと学んで悟くありなさいと。いかがでしょうか、学んでいるでしょうか。3節をリビングバイブルではこのように訳しております。どこを歩くかでその人がわかります。私たちの日々の生き方、一挙手一投足、その姿勢で分かってしまうというんです。ですから聖書はこのように言います。あなた方の中に知恵の欠けた人がいるなら、その人は誰にでも惜しげなく、咎めることなくお与えになる神に願いなさい。そうすればきっと与えられます。祈ります。愛する天のお父様、あなたの御名を賛美します。
惜しみなく与える主よ、あなたに知恵を求めます。この地において知恵のある行動をとることができるように助けてください。主イエス・キリストの御名によってお祈りします。アーメン。